私の専門は経済法及び競争法です。慶応義塾大学法学部の淵川和彦です。私は経済法の中でもデジタル経済における経済法の規制のあり方について研究し、国内外でその成果を発表しています。そして特に AI アルゴリズムの活用と経済法について研究しています。今回は私が行っている AI アルゴリズムに関する経済法の研究の中からアルゴリズムカルテルの研究についてご紹介したいと思います。アルゴリズムカルテルというと皆さんはどのような行為を想像されるでしょうか。アルゴリズムカルテルとは AI アルゴリズムを利用した価格協定等の共同行為のことを指します。アルゴリズムカルテルには大きく分けて3つの類型があると言われています。第1に、競争者が AI アルゴリズムを利用して価格協定等の共同行為をする明示の合意が存在する場合。第2に、共通の AI アルゴリズムを利用した共同行為の場合。第3に、AI アルゴリズムそれ自体のカルテルの場合です。まず、第1の競争者が AI アルゴリズムを利用して価格協定等の共同行為をする明示の合意が存在する場合は、競争を回避するための手段として、AI アルゴリズムを利用します。競争者間で反競争的な明示の合意は従来から各国の競争法で禁止されているものです。例えば米国でポスターの価格を協定し、オンラインマーケットプレイス上でアルゴリズムを利用した価格協定の事例があります。続いて第2の共通の AI アルゴリズムを利用した共同行為の場合は少し問題が複雑になります。取引先事業者やコンサルタント等の第三者を介して共同行為を行うことは、日米欧をはじめとした世界各国の競争法は禁止していますので、理論上 AI アルゴリズムを利用した共同行為を禁止することは可能となります。例えば米国においてソフトウェア提供事業者が AI アルゴリズムを利用して家賃の引き上げや調整を行うサービスを家主に利用させた行為が競争法上違法か否か問題となった事件があります。しかしながら第3の AI アルゴリズムそれ自体のカルテルの場合は、 AI アルゴリズムが機械学習や深層学習を通じて共同行為を行うため、現在の競争法では規制が困難な類型になってきます。このためどのようなルール設計をしなければならないのかを検討する必要があります。私は欧米との比較法的な考察を通じて AI アルゴリズムを活用した事業活動に対する経済法・競争法の規制のあり方について研究を行っています。経済法・競争法はビジネスの動きに対応して非常に動きの速い法律です。昨今では生成 AI 等の新たな技術を活用したサービスも生まれ、新たな反競争行為が現れていますが、経済法競争法は法律という性格上どうしても後追いにならざるを得ません。私は新たな技術を利用した競争が生み出す一般消費者や社会全体にとっての利益を生かしながらも、いかなる場合を反競争的な行為として禁止すべきかを明らかにするために日々経済法を研究しています。